傷を癒したまえ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者に力を。地獄へ落ち助けてくれ。死ぬのは。いや愚かな。レディ様。何？レディ。ランス。大丈夫だ。お願いよ。さあ、早く行け。ランスこそ死ぬ。さらばだ。ちょっとやりすぎてしまったかしら。敵に対抗するため、捨て身の攻撃を敢行するランス。